マジで効く出そうになるくしゃみを確実に止める方法をご紹介します。大事な場面で出そうになってしまうくしゃみ、仕事の大切な会議中、面接中、好きな子とデート中、絶対にくしゃみは出したくない、でも出そうになってしまう習慣ってありますよね。そんな時は2本の指で鼻の下をふっと3秒間押し続けましょう。これをするだけで確実にくしゃみを止めることができます。なぜ止まるかというと、鼻の下には神経が集まっていて、押さえることで神経の働きを抑制してくしゃみを止めることができます。ごく自然にくしゃみを止めたい方はこういう風に握っていただいて、指のここで鼻の下をふっと押さえてあげるとごく自然にくしゃみを止めることができるので、ぜひ大事な場面で出そうになった時はやってみてくださいね。そしてもしくしゃみが止まったらこの動画を保存して友達にもシェアしてあげてくださいね。